シームズ。ゴミ箱に捨てちゃっていいんでしょうか。さあ、飛んでますね。なるほど。ってことは、5時までに一つの事件を解決できなかった場合、次の日にやりましょうっていうのは無理なのね。そういうことか。いやー、なるほど。じゃあ結構本当に、シムの、分析失敗したじゃないですか。あれ失敗してる時点でもう、事件解決には至らないってことだよね。だって時間食っちゃうでしょ。そうかー、なるほどね。わかりました。じゃあ、どうしよう。所持品のやつ捨てちゃっていいのかな？はい、飛んできました。パトロールに来たみたいですね。警察官はパトロールによって地域に詳しくなります。で、人間に目を光らせましょう。市民と会話して、あるいは意地悪な印象を与えましょう。ポイ捨てや喧嘩を目にしたら注意してしまいましょうってことですね。わかりました。ってことで人が少ない南国に、来たみたいですけども、とりあえずね、知り合いを作っとけばいいのかな？知り合い、じゃあ面白い警察官を印象付けといて、実は切れ者っていう作戦で行きましょうか。話し合います。で、ポイ捨てをしてる人をこの海のここから探すの。たまにね、海にゴミが落ちてたりするので、そういう人をね、捕まえることができたら嬉しいんですけど、何？こんなところに自動販売機がありますので、ここに貼ってればいいのかな？ こんなんあったっけ？ここ何？あ、カフェなのかな？カフェやってたけど、潰れちゃったのか、それか今日営業日じゃないのか、それかカフェのものを自販機で売ってるみたいな感じかな。で、パトロール、なんかすごい退屈してるけどね。喧嘩をしているシーンも注意しましょう。喧嘩？ポイ捨て喧嘩。見つけられるかな？見つけられるかな？でもここに折り立たされた意味があると思うんだよね。すごいこのポスト。これ何世帯なの？ すごいですね、これ。絶対一緒に入れてほしくないわけのポスト。誰んちの？誰んちのなの、そもそも。ね。さあ、一人ぼっちですけども、さっきの操作してた方が良かったけどね。待って、することがないもんな。空眺める。歌の練習してみようか。歌の練習しておいてもらって、まあ、何が上がってるかわかんないけど。歌ってんの？退屈そうだな。家の中入れんのかな？ちょっと固く、あれ、訪問してみます。入れない。入れないんですけど。どこにも入れないっぽいな。トントンってノックすることもできないから、人もいないしさ、これさ、当てがわれた場所おかしいでしょ。宝探しでもする？ガラクタを探す。一生懸命歌歌ってるけどな。たださ、人が、あ、この辺は？この辺なら人がいるので、ここに移動しよう。ここに移動し、歌やめて、歌やめて。ここに移動しといて、歌唱レベルが上がったって、やった。そしたら、まあ、ここで、食べ物を買いましょうか。お腹空いちゃうからね。まあ、そこで宝探ししたら、ここで食べ物を買いまして、食べてもらって、あ、これ何？え、こんなとこあったの？なんか全然知らないんだけど。私ここに2シーズン住んでたんだけど、この海のマップに。知らないんだけど、ここ。こんなとこあったのか。まだまだ知らないことばっかりだな。まあ、こっちは知ってる、ここはね。ここバーだもんね。バーだけど、車マーク出ちゃってるな。あら。注意を与える。誰に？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 誰でもいいの？誰でもいいんですかね？じゃあ注意しましょう。注意できないじゃん。待って、主人公どこ？いたいたいた。この子注意すればいいのかな？注意を与えるって出たらもうやっちゃおうかなと思うんだけど。注意を与えるビジネス？ないな。注意ってだって、いい人ばっかりなんじゃないの？ここに移動。
とりあえずご飯食べてもらったんで、誰か喧嘩でも始めてくれないかな。ね、喧嘩始めてくれたら注意しやすいんですけど、誰もみんないい子ちゃんだからね、みんないい子ちゃんなので、ポイ捨ても何も、ポイ捨ても何もないしな。ちょっと、誰か悪いことしなさいよ。ほら、退屈すぎて退屈すぎてっていう感じになってるよ。閉まっちゃったし、自己紹介とかしないと、注意できないのかな？思い切り引っ張ったく。なんもないもんね。じゃ、とりあえずあれだな。ちょ、自己紹介して、印象を、みんな、また多分ここに配属になることもあると思うので、ここに来た時に、初めましての人ばっかりならないように、ちょっと自己紹介して、私は警察だぞとね。鉄内の約束謎のがありますけど、まあ、こう、ちょ印象つけておきましょう。ここだと多分車マークだ、そうだよね。飛ぶことになっちゃうので、多分あの狭いこの道路の間でなんかしなきゃいけないんだろうけど、注意って言ってもな、意味不明にすることもできないしね。点数稼ぎなのとしたらまあ、やりたいところはあるけど、また出たね。1時間後に終了します。言ってもな、いい人たちばっかりよ、ここ。注意なんかする必要ない人たちばっかりよ。でもまあ、知り合いが増えたんじゃないの？これでね。主人公の友達が増えればまた嬉しいなと思いますが、今まだね、誰もいないし、嫌われてるな、このシニアの人に。これ、あれじゃない？アニマルちゃんと同じ髪型だ。アニマルちゃんのデータはね、シーズン6ね、もう消しちゃってますので、彼女はね、いないんですけれども。あとどうしようかな。ビジネスっていうのがないんだよな。意地悪。ないしね。まあでも有効度上がってってるからね。で、主人公も幸せな感じになってますけど、とりあえず注意するっていうことはこれ無理だわ。これ無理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 。何にも進んでないよ。全然27円。はい。ダメな？ん？犯罪者に感謝されるようなダメな仕事ぶりです。え？ちょっと待ってよ。それはないでしょうよ。所長。あれ、所長の評価だよね。だって犯罪起こってないのに、全然人がいない南の島に追いやられても、それでね、評価が低いとか言われても、ゴミ捨てる人もいないし、喧嘩もしてないから。あれはちょっと悲しみが深いね、あの評価はね。納得いかないわ。